尋問ミッションをプレイするよ。さーて、どの章を始めようか。よし、どの任務に出撃しようかな。難易度エクスタシーに切り替え、難易度ノーマルに切り替えたよ。ください、起きてください。あれ、ユリナちゃん、私なんでベッドなんかで寝てるんだろう。日の本、容体はどうだ。なかなか目を覚まさないから心配したぞ。よかったよ、体で痛いところとかない？本当によかったわ。別に心配なんてしてないけど。月夜はああ言ってるけど、実はさっきまでアヤッチが心配でテントの前をうろうろしてたのだ。うるさいわね、この私がそんなことするわけないじゃない。はい、みんなそこまでよ。アヤちゃんはまだ横になって休んでなさい。もう大丈夫です、ご迷惑をおかけしました。いや、本当に無事に済んでよかったよかった。一時は本当に危ない状態だったんだからな。アヤちゃんは気絶しちゃうし、知らない場所に放り出されてしまうし、謎のモンスターに囲まれるしで、本当に大変でしたね。ユリナちゃん、私の聞き間違いかな、モンスターとか聞き慣れない言葉があったような。聞き間違いじゃないわよ、夢で会ってくれたらどんなに良かったか。あや、よーく聞いてくれ。どうやら私たち8人は別の世界に移動させられたみたいなんだ。はあ。ここがどこなのか皆目見当もつかないけど、メイカさんのサプライズ演出にしては規模が大きすぎるわ。つい先ほどまで学園の中庭で演習を行っていたのに、まさかこんなことになるとは思いませんでした。そうだ、アヤちゃんはどのくらい覚えていますか？演習場での光のこととかは。ごめんユリナちゃん、全然覚えてない。そう、あの光に包まれた後、山の頂に立っていたのよ。おかしいことに、まだ数時間しか経っていないのに夜になっていたし。しかも、突然モンスターが襲いかかってくるし。現状の把握もできないままだったけど、運が良かったのね。今こうして休んでいられるのだから。まあ、簡単に説明するとだな。みんな、大丈夫か？アヤ？アヤはどうした？アヤちゃんは意識不明、装甲車に乗せたわ。それよりも、ここはどこかしら。学校の校舎とか、見当たりませんね。というか、建物が全くありませんし。なんだあれは？モンスターなのか。私たちは夢でも見てるのか。まさかさっきの言った通り異世界の扉だったの？そんな冗談だったのに、何も現実にならなくても。えい、どこからでもかかってくるのだ。モンスターだろうとなんだろうと蹴散らしてやるぞい。痛がっている。もしかして演習団が効くの？
レミ、よくやったわ。これなら戦えそうね。モンスターが集まってきてるぞ。このままだと包囲されて自利品だ。敵に囲まれる前に突破するわよ。さて、誰に先鋒として突撃してもらおうかしら。混沌をもたらす雷鳴の弾丸、ここにあり。凛ときらめく標人の弾丸、ここに参じる。どんな任務でも兵法を極めれば恐れることは何もなし。指定ポイントまで突破するわよ。任せていただこう。基本的な操作方法ね。じゃあ行きましょう。任務の目標が変更されたわよ。ターゲットを撃破するわよ。本当にモンスターね。倒せたわ。この状況ではね、敵が湧くジェネレーターを破壊しないと。邪魔。任務の目標が変更されたわよ。指定ポイントまで突破するわよ。先に進めるようになったわよ。大変よ、敵の増援が来たわ。
完全無欠。この模擬刀を抜くまでもない、ぬるい戦いであった。見事な戦いぶりだが、こちらも技量を磨かねば。日頃の訓練の賜物なのだろう。こうして私たちはモンスターの襲撃から逃れることができた。異世界にいるという事実は受け入れがたいけど、まずは冷静に状況を分析せねばならない。この世界にはモンスターが存在していて、私たちを襲ってくる。種類は多いけど、その全てが死骸とか無生物であるみたい。あと、戦って分かったのは、青白く光る部分が急所らしいということと、私たちの武器、演習弾が理由はわからないけど通用すること。当面は戦ってモンスターを退けることができるけども、演習団にも限りがあるし、悠長に構えていられないわ。まずは身の安全を確保しつつ、この世界についての情報を集めないと。この異世界から、部員全員を無事に、元の世界へ返すためにも。必ず生きて帰ってきます。私が気を失っている間に先輩たちはキャンプを設営してくれていた。初めての戦闘で疲れているのに、私だけ何もしていないのがとても心苦しい。みなぎさんの提案でキャンプ周辺の安全を確保するために偵察とモンスター排除を行うことになった。演習弾などの物資を搭載した車両もこちらの世界に飛ばされていたので、しばらくは弾や食料の心配はないけど、何も貢献できてない私を慣れさせようというみなぎさんの配慮かもしれない。私も戦うしかないと分かっているのだけども、初めての実戦に私の手の震えが全然収まらない。相手はモンスターなんだよ、わけが分からないよ。日の本、深呼吸し、演習で学んだことを思い出せ。常に気を巡らせ、精神を研ぎ澄まして備えるのだ。一瞬の気の緩みが命取りになるぞ。サキ、まだ死にたくないよ。ミナギ、ますますアヤを緊張させてどうするのよ。というか、サキまで慌てたらダメじゃない。モンスターと戦えるなんてめったにできない経験だ。なんだか楽しくなってきた。レミさんだけはいつも通りという感じですね。そうです、いつも通りでいることが肝心です。ユリナちゃんの言う通りよ。本格的な偵察を開始する前に基礎の確認から行いましょう。簡単に倒せる敵もいるだろうが、油断するなよ。アヤはまだこの世界の敵と戦っていないんだからな。はい、頑張ります。これ以上皆さんの足を引っ張るわけにはいきませんから。さすがに気絶していたアヤちゃんを一人にするわけにもいかないし、誰かアヤちゃんのバディを志願する人はいないかしら。
光々と燃え立つ烈火の弾丸、ここに誕生。課せられた任務はどんな任務でも成功してみせるよ。指定ポイントに向かうわよ。頑張るよ。時間がないわ、急いで。基本的な操作方法ね。指定ポイントに向かうわよ。よっ。よっ。よっ。簡単に説明すると、アイテムをゲットしなさいよ。先に進めるようになったわよ。こんなこともできるわよ。任務の目標が変更されたわよ。必殺技をお見舞いください。私もやればできるんですね。すごいすごい。でももう一つ上のランクがあるみたいだよ。レベルアップ。ふう、まずは一段落。アヤも初めての実戦を乗り切ったようだし、よかったよかった。さて、ここらで情報を整理しておくかな。どうやらここは半島、もしくは大きな岬のようだ。あちこちに城壁や石畳の古めかしい建物があって、歴史を感じる。北は私たちがいた山で、西にはお城が見える。そして東には巨大な壁が行く手を阻むように立っている。
壁の向こう側がどうかはわからないけど、こちら側は森の木々がところどころ焼けていて、どこか荒れ果てた印象を受ける。周辺の敵を一掃し、ブービートラップを設置して防御は固めたが、何が起こるか全くわからない。先ほど姫が故障している戦闘ヘリを発見してくれたのだが、こんな状況じゃ修理どころじゃないしな。もっと安全な場所にキャンプを移したいところなんだけど、やれることからやっていくしかないな。成長した三崎森の領域の力を見せてあげる。